ちです。今回は第18回になります。で、第18回はお菓子作りの定番なんですけど、クッキーを作りたいと思います。で、まあ皆さんはもう何回も作られていて、私よりうまいと思うんですけど、今回は私の好きなザラメクッキーを作りたいと思います。ザクザク感がすごい好きなんです。で、ザラメをつけて作るのは初めてなので不安があって、成功したか分かんないんですけど、最後まで見ていただけたら嬉しいです。それでは今回もよろしくお願いします。それでは早速作っていきましょう。では材料の紹介をします。まずバター 70g、 砂糖 50g、 卵1個、薄力粉 200g、 そしてザラメは適量です。以上です。まず卵を割って溶きほぐしておきます。次に常温に置いて柔らかくしたバターをよく混ぜてマヨネーズ状にしていきます。この時はハンドミキサーでやってもいいです。で、よく混ざったら先ほど溶いた卵を少しずつ加えて、その都度よく混ぜます。分けないと分離するの？うん、一気に入れると分離します。では混ざったので砂糖を入れてまたよく混ぜていきます。で、よく混ざったので薄力粉を入れて混ぜていきます。で、先ほど言い忘れてたんですけど、薄力粉は振るってください。生地がよく混ざったので、今からラップで包んでまとめて冷蔵庫に入れて1時間ぐらい、冷やしておきます。冷凍庫で30分、いや20分冷やしていきます。冷凍庫に20分ほど冷やしておいたので、今から切っていきます。で、その間にオーブンを170度に予熱しておいてください。
まあ、ザラメを広げてそこにギュッて押していく感じで、あ、いいと思います。それでは早速15分ほど焼いていきます。それでは170度に予熱したオーブンで15分焼いていきます。完成しました。今この部屋がクッキーの匂いがしてすごい美味しそうなんですけど、ちょっと ただしすごい甘そうです。今から味見していきたいと思います。ではいただきます。ちょっとまだ熱いんで冷ました方が良さそうです。あ、すごいサクサクしてて美味しいんですけど、ちょっと甘すぎです。ちょっと甘すぎですね。で、まあ、食感はすごくいいんですけど、ちょっとザラメつけすぎたかなと思います。それでは今回もご視聴ありがとうございました。最後までご視聴いただき本当にありがとうございます。ひどすぎて見てられない場面もあったかと思いますが、いろいろ教えていただいたり質問していただけると幸いです。質問には少しは動画の冒頭で返させていただきます。チャンネル登録高評価がすごく励みになりますので、2秒ほどお時間いただけると嬉しいです。それでは次回の動画で会いましょう。さよなら。